はい、でもそれです。今回ですけどもちょっと店長から呼び出しを食らったので来たんですけど、どんな感じですか要件は。まあ俺らもそろそろこういう風に動画を上げさせていただいてもう2年ぐらい経ったかな。まあそうですね。で正直はカード今までいっぱい買ってくれてありがとうやねんけれども、はい、もうお前さんのカードを買うだけの動画にちょっと物を申したいんですよ。じゃあもう買わないです。物を買わないで買わないです。菅谷さん利用する話は続く。君が結構今回外しましたわっていうところ、はいはい、多いじゃないですか。運がなかった。実はカードに愛されてないんじゃない、はい、ああなるほど。サッカーボールの友達になれてない。カードの友達になれてない。もうオーバーヘッドキックしようとしたらなんか頭から落ちてるばっかりやわ。はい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 、はい、思うんやけれども本来カードっていうのは今お金になるものいっぱいあるけれども、はい、なんか楽しむものじゃないかな。デュエルするとかさ。そう、これと勝負したホテル行かないんだよ先っぽだけだからみたいな何もしないからさお父さんお母さんこの辺はカットでお願いしますなんでお父さんお母さん別に編集してるのはお父さんお母さんにないって子供に見せる前にちゃんと受け入れることねっていうのはパパとママがチェックするやろそれ後に言っても遅いっすよ日本国内でカードゲームやるんやったらマジックとかデュエマとかあるけれども、はい、やっぱ基本は遊戯王じゃないか。まあやっぱ遊戯王っすね。だから遊戯王こんだけカードが扱ってるけど、うん、デュエルのデュエルショットがまあないやろ。でもう一つ言いたいんやけれども、はい、ここは俺の諸事情になるんやけれども、はい、俺ってカードゲームっていう文化風習がないんですよ私の世代って。ああ店長はビックリマンってこの辺ですか。そう。じゃあほんまカードゲームでトランプとかぐらいってことですか。そうやね。で今の遊戯王でやると正直効果は分かっても、はい、それをちゃんとデッキとして回せる自信は俺にはない。俺もないです。もうデュアルとかあの辺からちょっとしんどいです。ああなるほど。はっきり言ったら初代やん。あもうシンクロから嫌です。もう僕はサイコショッカーぐらいまででいいんです。10代を忘れないであげてサイコショッカーバンパイアロードぐらいでいいんです。ここで提案があるんやけど、ここ最近査定したりとか、はい、向こうのカードとかを整理したりするときに、はい、ちょっとどけ取ったものがある。おお、これおお、おお昔のカード。そう、え神の宣告。禁止カードだこれドギッツ禁止カード入っとる。ここリボルバ強いね。これはで何を言いたいかっていうと、はい、そこのカードにあるのは初代あるいは比較的初期のパックにあったんやけれども、はい、再録されたやっていうやつなんですよ。俺が知ってる範囲やから初代遊戯王が三原神とかで使っとった時代のやつはです、はい、それを使ってデッキを作って勝負してる。いいっすね。手上がります。デッキの作り方、店長とこれ交互にこの中から1枚ずつ自分の好きなカード選んで40枚のデッキを作る。あ面白いね。いいんじゃない。あ、やっぱ自分の理想のデッキを作り上げていくってこと。はいはいはい、俺から持ち手あるのは、はい、選んだカードは相手に見せない。見せない、見せない。はいはいはい。まあまあまあ。まあまあ確かに。あそうですね。カメラにしか見せない。わかりました。ざっくりとしたルールやねんけど、俺も正直なところ言ったら、はい、昔のルールっていうのをどこまでも超えてるかわからないから、はい、若干エラッタがかかってるカードとかもあると思う。あ、まあルール変わってるやつですね。そういったやつはあくまでそのカードに書いてあるやつ。はい、あまりにも強すぎる系のカードは1枚だけ。ただし禁止制限もそこまで気にしない。はい、じゃあ直面ありってことですね。ありです。あとはもう分かんないとかトーキングデールですよ。そうやね。これは面白そうですね。やってみよう。バトルフィールドでデッキじゃ組みます。じゃあスリーブも俺と自分用のやつ用意するから、選んだやつはそこにスッと入れて。ああ、オッケー、そうです。ただし3枚以上は選んじゃダメ。同盟カードは、ね、はい、よろしくお願いいたします。はい、楽しみや。ボロボロしたの。年子さんに出るわ。またまだですね、ちょっとね。言うだけ言わしといたるわ、今のうち。はい、ではね。カードを1枚ずつ選んでいきましょう。じゃあ先行後攻選びましょうか。これ一番大事。最初はグー、じゃんけん、ほい。うわー、先行で。そりゃそうでしょ。ここ選ぶ理由ないでしょ。一応もう店長と僕は確認してます、この中身、うん、だいたい目星が見えてるんですよね。もう欲しいカードもなんとなく頭入ってるんで。もう決まってるんよね。あ、決まってます。もうスムーズに選びます、うん、僕は。あー、いいですね。じゃあちょっとしまいますね。はい、店長が何選んだからですよね。俺が欲しいカードに選ばれてたらめっちゃムカつくな、なんか。まあ、ありえるからな。はい、OK です。選ぼうかな。結局こういうのやったら僕に負けますよ。頭の出来が違うんで、もう負けないんで絶対。言い切れるんで、僕こうなってないやつはうまいんで。笑ってもとんね。それええのかっていうような感じやな、今の親指は。店長が禁止カード、制限カード2枚入れてるっていう可能性もあるわけですか。その辺はあんま考えて入れてる。まあまあそうだ。初見人枕とかみたいなカードはさすがに来ない。まあでもそこまで、うん、ほんまに禁止やっていうレベルじゃないから、だから大丈夫。とんでもないからさすが俺は止めるわ。これで、あー、おお。そろそろな、アイスさんには何をしようか分かるような気がするんだけど。僕はね、
というのなんですけど、こんだけの数ありますけど、どれが2枚あってどれが1枚しかないか全部覚えてるんですよ。ほんまに？だから1枚しかないカードを僕は取っていきます。僕は強いカードを取ってるんじゃなくて1枚しかないカードを取ってます。負ける時の言い訳は終わったかい？はい、まあ、記憶力っていうものが違うんで、うん、店長それはプレイは無理だと思います。僕は1回見たら1枚のカードが全部わかるんです。いいよ、好きなように言ってくれたまえ。僕はもうここら辺でちょっと目星も一旦とりあえず取れたんで、はい、ね、頭なんか組み立てるんで、開けるつもりはないんで、コンセプトとかないですよ。ただただ強いカード、強いシングルカードのんでの構成ですよ、僕は。あ、そうなんです。テーマコンボとかそういうの全然関係なくて、そんな全くいないです。もうとりあえず殴りに行くぜみたいな感じ。そうです、もう勝ったら勝ちだ、もうそれだけなんです、勝負は、うんうん、まあ、そもそもこんなランダムに選ぶのでコンボとか難しいんですよ。だからシングルカードで強いやつを選んでいくっていうのが定石だと思うんですよね、この戦いにおいては。でも単体で強いっていうことは基本的に殴ってくるデッキのような気がすんねんけど。いや、そんなこともないです。あ、そうでもない。はい、まあテーマはそうですね、店長ボコボコです。もう圧倒的に削り合いとか関係なく、はい、ただただ強いところを目指します。あー、強いです。結構こういうの大事だとか、こういうのデュエルにおいてはこれは結構かなりのキーカードな気がする。おー、そんなええカード。あ、結構強いです、まず。上級者やね。俺はね、ちょっと次に欲しいカードになったんですよ。あ、そうなの。これで、ちょっとやっぱり、ね、土台となるカードってモンスターカードなんで、モンスターカードがなくなっちゃうと困るんで、特に初期の遊戯王っていうか、それ重要ですもんね、はいはい、強いモンスター限られてくるんで、まあまあ、うん、はいはい、もう一枚はいるやん。そのデッキやったらって感じですね、うん、はい。これほんまのルールやったら入れるかどうか分からへんけどな。いや無理ですね。あ、俺の好きなモンスターった。うん、やってもらえて、それで俺はこれ好きやんな、こいつ俺、うん、こいつ絶対好き、まあ、強いですね。僕はでもちゃんとルール上に乗っ取ってやってます。はい、まあでもこれはさすがに1枚、まあ、まあ、まあこいつもいるかな、一応。あー、はい、パーツとしてね、こういうの見るとかなかったらもう事故るからね。まあ確かに、さすがに無理やろ。普通にそれは1枚でこれはいいやん。それはいいですよ。あ、倒った。さっき見とったよこれ。でもルール上やったら結構何とも言われへんというカープの積み方しとも、はい、結構ルール違反してるよな俺。、はい、まあ、はい、これはもう1枚っていう、ね、まあ、これはいいな。そもそも防御手段欲しいな。入れます。モンスターが舐めるよ。バランス大事ですよ。でも一体的に強いからできてるかな。あ、なるほど、はいはい、まあ、一体的に、はいはい、これはいるやん。ああ、そうですね。これは OK。 これはガチガチで、はいはい、これはいる、これはいる、というとこか、すごい、そうですね。まあ、なんやかんや能力も高い。これは確か強かったような気がする。とりあえず、あ、あ、エンチャー、あー、まあ強いカード、あー、それ強い。こいつは凶悪。コンボとかに使われるカードですね。コンボ系、今までなんか単体で強い系みたいな。こいつは単体でもね、なんやかんややばいです、うん、あーね、まあ無難に。あー、どうしたの。リアクションはこれはいる。これでこんな言い方出ました。もう何枚か欲しいこれ。マジそれ、もうこれ何枚かないの。こんなやつあります。あ、あ、ね、あ、これは1枚あった方がいい。あ、強いです、うん、僕はじゃあこれで、あー、ね、王道100発出ます、ね、これは。こいつは、ね、絶対に入れへん。まあほら、そういう刺さりますよ。一応入れておこう、はい、これで、はい、止めようがない、この環境で止めようがない。ここにあるカードプール的に結構種類は少ないもんね。ああ、これはいる。いや、だって俺そういうデッキやし。何個行こうかな。ああ、ね、俺はもう俺謎です。おかしいな、どっかで見たんやけれども取られてしまったんかな。あったあった、よかったよかった。あ、これはいるでしょ。ここぐらい行こうかな。あ、これはね、あってそうしない。やっぱり殴ってくるかな。どうすかね、店長。わかんないです、それは。ほんま分かれへんから。自分も言うほど俺のやつ分かってないと思うけど、それ全然分かんないですよ、うん、何考えてたのかな。いや、あってもええんちゃうか。あと5枚ですね。なんか少ないような、もうええわって思うような。そうですね、結構少ないですね。ああ、そうです。無駄に、ああ、いつ消えとる、あいつ消えとる。結構強いかも、消えとるかしか今思ったら。分かったわ、俺店長のデッキ。多分ですけど、言っていいですか。どうぞ。デッキ破壊。ほほー、なるほどね、そう思います。いや、絶対そうです。デッキ破壊ですね、デッキ確実に。だってデッキ破壊、それは違ってくる、言っても。
くんじゃ見分けが止まらない。ええカードあった。これ探しとってメタモルボどれだったよ。絶対メタモルボ店長取ったやろ、いっぱい2枚折ったもんか、じゃあ2枚絶対取ったやん、これあいつ2枚以上折ったもん、俺覚えとるもん。これやろ。あーもうさっきからなんかちょっと気になるんやけど、ヤタガラスパイセンがいないんですけど。そんな折れなかった最初から。ヤタガラスなんか、はい、1枚だけなんかピラッと目についたんやけども。いや、ヤタガラスもっと折ってますよ、絶対。あと3枚ですね。あー、それ見抜いたわ、俺は。うわーもう今ちょっともう体質だけというか店長の絶対その大嵐とかそんなブラックホールとかそんなんやね。わかるわそんな。でも結構いい感じですもん。ちょっと楽しみやな。俺実を言うとデイリーするのはほんま初めてやから、人生初デイリーやから手加減してね。いや、僕はもう言わしてもらって、もう厳しさ教えたらわけです。途中で気づいて方向転換できたんで、僕はもう OK ですね。面白いと思います。ラスト決まりました。2枚あるカードなんで、もう僕取っときますね。これです。え、わあ。ラストね、遊び心で、もう遊び心これも強いな。遊び心で得られるカードで強いなっていう感じ。天敵みたいなとこありますけど、天敵みたいなもん。オッケーです、できました。天敵は残り5枚からデッキを気づかれて、そっからの方向転換やばいって感じなの。あ、そうなの。細くな。いやそれはでも仕方ない、気づかれたのは店長。どっからの5枚全部対策用ですからね。マジでか。いやいや、思った以上にそのデッキに対してのメタカードは俺あったわ、いっぱい。だから全然いける。いきました、40枚。はい、じゃあ俺のデッキね、まず魔法カードがこんな感じで強い、バランスよくね、あります。トラップカードは結構少なめで、まあ無難に強いと思う。まあちょっとこの辺臭いそうかな、確かに。あとこの辺とか、まあ仕方ないです、そこは。で、ここの辺はね、この辺も全部ねメタってるんですよね、実は。やめていただけるかな。パンダで強いよ。あ、多分これ。バランスがいいな。メタをね、取って。っていうところで決まりました。悩んでる。最後一枚ね。ネタとしては面白いような気がするよ。まあ。じゃあ私も完成でございます。はい。マイスさん、見たってください。モンスターバランスですね。そうやね。正直。来るかどうかやな。うん。そう。びっくりするぐらいね、モンスター少ないからな。そこっすね、懸念ね。オッケーです。じゃあ、動画では店長と僕のデッキが完成するとこまでで終わります。すごい尺長かったんでね、次回の動画でキャルプレス店長本当の真剣勝負です。これはマジでやらすとかなしの、じゃあ3セットします。3本選手で勝ち、一発でええんちゃうかな。いいことならないですか。僕めっちゃ強いですよ。だから日本選手しましょう。わかりました。じゃあ日本選手で、はい、俺を2回もいたぶりたいってことやな。あー、まあそういうことですね。はい、じゃあ今回はねこれで終わるんで、面白いと思ったらチャンネル登録お願いします。よかったらグッドボタンもぜひ、ツイッターサブスク、ファンクラブやってますので、お願いします。じゃあ終わります。ありがとうございました。大逆転してみせるよ。逆転ってことは負けてないですよ。別に負けてないから。もう負けを認めてますけどね。お前には負けへんから。ハードショップの店長としてな。心が負けてます。